こんにちは、エニタイムウェアです。本日はセイコーのキングクォーツキャリバー0853ですね、こちらを組み立てていきたいと思います。かなり気合が入ったキャリバーです。頑張ります。
はい、一応ここで、組み立ては終了したいと思います。あと、動いてるところをご覧いただきたいと思います。うまくできてるのか分かりません。とりあえずご視聴ありがとうございました。はい、キングクォーツ無事に動作しております。リューズの入れ方とかいろいろありました。でも無事に動いてよかったです。ご視聴ありがとうございました。